小林誠也と安田雅史のはじめの2分。皆さんスポーツ大好き、それ以上に栃木県大好き、そのためまだまだ栃木弁が抜けない安田雅史です。こんばんは。熊本県出身の千葉県在住から足立区在住、はい、そしてまたまた千葉県に住まいを移そうと計画中の小林誠也です。初めてのレギュラーパーソナリティとして30分、まだまだ僕たち安田雅史、小林誠也の名前を覚えてもらえるように頑張っております。はじめの2分。ただ商業存じの方はすぐに分かるとは思いますが、2つの歩くと書いて二歩と読めば全く問題ないんですが、これを先ほどから申し上げております通り、二歩と読むとこれは実は反則というか将棋の世界ではルール違反なんです。でも何か響きがいいということで、あえて二歩と読み、皆さんのお感じいただく違和感とともに、この我々の番組タイトル、はじめの二歩も覚えていただければと思います。それでは私安田雅史と小林誠也のはじめの2分、どうか最後までよろしくお願いいたします。改めまして安田雅史です。いや、この時期ですと、はい、僕は遠足っていう風に、春だと遠足ピクニックっていう感じですけど、僕は小中と山登りをこの時期やっていたんです。山登り、はい、まあ、近くの、まあ、そんなに高くない、あ、そうなんですか、はい、そんなには高くないんですけど、はい、でもなかなかきつい険しい山道なん でそこに登ってみんなで、はい、まあその判別みたいな感じで、はい、頑張れ頑張れとか言いながら、まあおしゃべりじゃないですけど後半になるともうみんな疲れてきちゃってんで、あ、もうバテバテに、いや、もう頑張れ頑張れみたいな感じになって、はい、へえ、いいですね。なんかそういう助け合いとかも、そうですね、多分それが目的なんだと思いますでそこから山頂に登ったら、はい、みんなでそのお弁当を食べるっていう、そのしかも景色が、まあ、いつもの、 その教室で食べる給食とかとは違って、親が作ったお弁当を食べるっていう、ああいいですね、それがまあ全すごく楽しくて、疲れた後のご飯って美味しいですからね。麦茶が美味しかったです。僕麦茶派だったんで、まあ何派かちょっとよくそれはよくわかんないですけどそうなんですよ。なるほど、はい、小林さんは、わー、あ、その遠足、あ、すいません、はい、小林誠也ですということで、そのまあ遠足だったりっていうので、はいはい、その僕はやっぱこう遠足の時のその先ほど言われていたお弁当、はい、になんかこう思い出があって、はい、そのお弁当っていうよりか僕の場合、あのなんていうんですかね、本当に当時の僕の顔一つ分ぐらいあるんじゃないかっていうぐらい大きい、あの、うん、なんていうんですか、大量に具をもう刺身だったりもう好きなもの全部入れてもらって作った爆弾おにぎりっていう、もう全部全面を丸く海苔で囲った本当に真っ黒のおにぎりがあって、それが僕のそのなんていうんですかね、遠出した時のお弁当の思い出なるほど、その遠足の思い出みたいなのはありますね。漫画みたいなおにぎり、そうなんですよ、行ってって、でも毎回その僕今でも朝昼が全然お腹入らなくて、あ、なんで3分の2ぐらい残してたから申し訳なかったなって、すごいその思い出が悔やまれますね。今では食べれるかなそうですね、はい、皆さんはどういった思い出があるんでしょうかね、様々だと思いますが、はい、まあ、さてこの番組はじめの2分は、はい、毎月第1、第3月曜日夜19時から放送させていただいております。はい、またこの番組映像配信版も YouTube で、はい、放送後アップさせていただいておりますので、そちらもぜひ確認していただければと思います。はい、そんなはじめの2分パーソナリティを務めさせていただきます私安田雅史の自己紹介をさせていただきますと、はい、1996年生まれで、オープニングでもお伝えしました通り栃木県出身です。まあ、高校までは野球一筋で頑張ってまいりましたが、現在はエキストラやたまにお役をいただいて短編映画などにも出演させていただいております。そしていつかはできればずっと続けてきた野球に関わる作品に俳優として出演するというささやかな夢を持って頑張っております。どうぞよろしくお願いします。はい、私小林誠也も1996年に熊本で生まれまして、はい、幼い頃からずっと千葉県で育ちました。現在は俳優として勉強中です。いろいろな番組 CM などのエキストラに参加のほか、上演作品の DVD ジャケットデザインや配信動画のサムネイルデザインを担当させていただいたりと、役者以外にもいろいろとパフォーマーとしてチャレンジさせていただいております。将来はできれば幅広くいろんな分野でマルチに活動したいと頑張っております。
よろしくお願いいたします。それでは最初のコーナーは今月の食いしん坊のコーナー。このコーナーは私小林誠也が市川うらら FM の聴衆エリア浦安市、市川市、船橋市、そしてその近隣地域の大盛りで美味しいと評判のお店を独断でリサーチし、実際にお邪魔させていただいたそのままをリポートしていくコーナーです。はい、この番組をお聞きの皆様の中でわんぱくメニューが大好きな方や彼氏や旦那様、お子様などなかなか食べ盛りの方にぜひ参考にしていただければと思っております。はい、第8回目は、葛飾区のお隣墨田区にあります、玉金錦糸町2号店さんにお伺いいたしました。はい、まあ、玉ねぎの玉に金曜日の金で玉金という、まあ、なんともユニークな名前のこのお店なんですけど、場所は、JR 総武本線の、錦糸町駅の南口から徒歩5分南口を出て左手大通り沿いの左手の大通り沿いの歩道橋を使い国道14号線を渡り東京都道465号線沿いを歩き、2つ目の信号を右に曲がったところにございます。はい、お店の入り口の上に大きな木の輪切りプレートに漢字で玉金と、そのすぐそばにも同じく漢字で玉金と書かれた、赤い提灯が吊るしてありました。はい、またもんじゃお好み焼きと文字の両端に東京タワーと東京スカイツリーが描かれた昭和風な大きな看板もお店の側面にあるため、すぐに見つけられるかと思います。店内は外見のレトロな雰囲気を残しつつ綺麗でとても広く感じました。手前にはカウンター席が8席、テーブルが17席、お座敷も20席ありまして、僕がお伺いした時にはもう休日だったということもあり、満席でとてもにぎわっていました。メニューはもんじゃ焼きやお好み焼き、おつまみにお酒があり、他にはデザートなどもありました。価格帯は180円から1580円、トッピングは卵やうどんなど30種類以上のトッピングが全て1つ100円で頼むことができました。その中で僕が今回注文したのはテレビや雑誌で取り上げられたこともあります、とても有名な大盛りメニューバケツもんじゃです。他のお客さんを見たところサラリーマンの方や地元の方々がお酒と一緒にミックスもんじゃや豚天などを注文されていらっしゃる方や、僕と同じくバケツもんじゃを注文されてた地元の家族客もいらっしゃいました。注文からしばらくすると店員さんがバケツを持って僕の席へやってきました。はい、目の前に置かれたバケツもんじゃの容器は、僕の思ってた以上にもう本当そのままのバケツで、直径は20センチ、高さ30センチほどありまして、重さを測ってみたら、1900グラムもあったんですよ。これどうやって測ったんですか？あ、それはですね、そうなんですよ。行く前、1週間ぐらい前に、たまたま電気屋で安売りで出ていた電子測りみたいなのがあったんですよ。それをもう衝動買いしてそれを使って測るっていう、しかもそれの限界が、そうですよ、2キロまでだったんで結構ギリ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 だったんですよね。それオーバーしたらもう分かんなくなる。そうなんですよ。なんでちょっと今後のためにももうちょい測れる5キロぐらいまで測れるものを、5キロぐらいじゃないですかね。そうですね、買おうと思ってます。そういうことで今回ギリギリのその1900グラムのもんじゃ食べてまいりました。はい、具材は、魚介類が多く入っておりまして、他にも肉団子にうどん、もちろん野菜もたっぷり入ってました。ちなみにこのバケツもんじゃは一つで 3,4 人前のボリュームでして、お値段はなんと税抜きで1580円なんですよ。素晴らしいコストパフォーマンスなんですね。そうですね。で、作り方は普通のもんじゃと同じように作るんで、まずは具材を混ぜるわけですが、その大きさゆえに混ぜるのに使うのはこうスプーンではなくて、もう大きな穴開きのお玉を使うんですね。もうほんとそのスケールの違いを改めて実感しました。その具材をそしてその具材を混ぜ終わって、具材を鉄板に移動させて刻んで土手を作って、そこに生地を流し込んでと、まあ、いつも通りもんじゃを焼いていたわけなんですけど、やはりここでもスケールの違いに圧巻しました。なんと鉄板一面がもんじゃになっちゃったんです。すげえ。もう雑誌に記載されていたように、焼き上がり一歩手前のもんじゃにその特製のソースをかけて、
完成ということで、もう粉物独特の香りとオリジナルブレンドのそのソースの香りが合わさって食欲を猛烈に刺激しました。熱々の出来たてもんじゃを口に運ぶと、魚介類の旨味の詰まった香りと野菜の食感、ソースのほのかな酸味と香りが口に広がって、とても幸せな気持ちになりました。鉄板焼きということもあり、その暑さのせいもあって、はい、完食まで1時間少々かかってしまいましたが、はい、幸せな時間を満喫することができました。はい、こちらの玉金さん、本店が同じ JR 錦糸町駅の近くにありまして、はい、どちらも変わらぬ味を楽しめるそうですが、本店の営業時間は24時間までとなっており、今回24時ですね。24時までとなっており、はい、今回お伺いした2号店は朝までやっておりますので、はい、朝まで飲み明かしたいという方がいらっしゃいましたら、ぜひ2号店へどうぞ伺ってみてください。はい、ということで、玉ねぎの玉に金曜日の金で玉金錦糸町2号店さんに、お伺いいたしました。営業時間は平日が17時から翌朝の7時、はい、金曜日土曜日が、17時から翌朝の8時、はい、で土日祝日は17時から翌朝の翌日の、5時までとなっております。はい、定休日は年始の、1月1日1月2日です。はい、住所は東京都墨田区江東橋、はい、江東橋 3-7-11、 電話番号は 03-3631-0503 です。以上、今月の食いしん坊のコーナーでした。新人俳優公開自主トレのコーナー。このコーナーは我々新人俳優の2人が俳優として成長するために必要なスキルを身につけていかなくてはならないわけですが、はい、それをリスナーさんも聞いていらっしゃる公開でやってしまおうという、ある面とてもリスキーなコーナーです。そして我々新人が一番いろんなワークショップや現場で注意されるのはセリフの言い方です。はい、こちらについて先月に続いてネットリサーチを参考にしながら、今回もいろいろとご紹介していきながら、僕たちも実際にやりながらお伝えしていきたいと思っております。はい、まずは前回の繰り返しとして、印象を良くする発声法ということで、感情を込めて発声をしていくことが大事で、長靴を履いた猫の朗読にチャレンジさせていただきましたが、はい、今回は滑舌を良くするための体の改善法として、舌の動きを良くする方法を紹介していきたいと思います。会話をしていて舌が回らないと、頻繁に言葉を噛んでしまったり、相手に言いたいことが伝わらないという問題が生じてしまいます。はい、舌の動きが悪くなってしまっている原因は、舌が硬くなってしまっていることが考えられます。はい、舌が硬くなっているため、動きが悪く言葉を頻繁に噛んでしまっているということが起きてしまいます。舌の周りには舌や顎を動かすための筋肉がたくさんあります。はい、その舌の筋肉が硬くなって舌の動きを悪くしているのです。では硬くなってしまっている舌を柔らかくするためにはどうしたらいいのかというと、それは舌マッサージをして筋肉をほぐしていく必要があります。はい、舌が回らない問題を解決するにはするためには、舌の筋肉を柔らかくしていくことが大事です。一番必要です。はい、つまり足や腕の筋肉と同じように、舌の筋肉をマッサージによってほぐしていくことが必要だそうです。特に舌の根元の部分の筋肉が硬くなっていると、はい、滑舌が悪くなると言われています。では僕たち2人で実際にその舌の筋肉をほぐしていきたいと思います。はい、舌のマッサージとして実際に舌の筋肉を指で押してほぐしていきながら、同時に早口言葉を使ってその効果を確かめていきたいと思います。はい、ということで、はい、よろしくお願いします。はい、では安田さん準備いいですかね。はい、まずは以下の早口言葉を言ってみてください。これ僕じゃなくて小林さんが先言うんですか。いや、これ、はい、安田さん、はい、わかりました。じゃあ行きます。はい、赤巻髪、青巻髪、黄巻髪、打作奏者、勝者、奏者一層、新春サンションカス、総出演、新春サンションショー、土壌ニョロニョロ、土壌ニョロニョロ、ミニョロニョロ、合わせてニョロニョロ、ムニョロニョロ。はい、ということで、原文があれ分からなかったですか。赤巻紙、青巻紙、黄巻紙、はい、で次のが、打者、奏者、勝者、奏者一層。はい、すいません。はい、
次が新進シャンソン歌手総出演新春シャンソン賞で、土壌ニョロニョロミニョロニョロ合わせてニョロニョロムニョロニョロというこの4つの早口言葉を言ってもらったわけですが、はい、すいません聞き取れなかったですね下の筋肉ほぐしていきましょうか。はい、はい、お願いします。では、顎の骨を、はい、まず辿っていってください。先の方から後ろの方に、ね、はい、で、左右に尖った部分があります。はい、ありますあります、はい、でその骨のところから少し下側のところに、親指を当ててみてください。ラジオを聞きの皆さんわからないですけど、そうですね、映像配信版の皆さん、ここですね、はい、そうですね、はい、ここ顎のちょうど下ですね、エラの下ですね、はい、でその筋肉を指親指でマッサージします。はい、クリクリと優しく押す感じ で、はい、で痛みがあったり硬さがあったりする場合は凝っている証拠です。強く押しすぎないようにゆっくりとマッサージしてみてください。はい、ちょっと痛いですけどね。痛いですか凝ってるんですねはい、はい、準備できましたかね。ちゃんとほぐせましたか。はい、多分大丈夫だと思います。はい、では早速先ほどの早口言葉を再度言ってみましょう。はい、お願いします。はい、赤巻髪青巻髪黄巻髪打者走者勝者走者一走新進シャンソン歌手総出演新春シャンソン賞土壌ニョロニョロミノミノヨロニョロ合わせてニョロニョロミノヨロニョロ。どうですか。いやでも最初に言った時全然そうですねクリアですよね。そうですね一変してましたねちょっと新春新春とか土壌がちょっとちょっといや僕も結構ねこれ先ほど読んでたんですけど、はい、難しいですからね元がねでもちゃんと1回目よりかはほぐした時の方が、ね、言葉がすごいはっきりスムーズに出ましたスムーズに出ますね。あなるほど皆さんもぜひ試してみてはいかがでしょうか。そうです ね、これははいということで以上、大丈夫ですか。はいすいませんすいません。じゃあ以上新人俳優公開自主トレのコーナーでした。思いっきりゲーマーのコーナー。このコーナーはゲーム好き僕たち2人が過去にやっていたゲームをご紹介させていただくコーナーです。ただゲームと申しましても昔のゲームから次世代ゲーム、はい、スマホアプリゲームなどいろいろと幅広く紹介させていただいております。リスナーの皆さんにもこのコーナーをお聞きになってあこのゲーム知ってる懐かしいななどと思っていただけると嬉しいです。はい、今回はですね、はい、小林さんが紹介してくれるということでお願いしたいと思います。僕が紹介させていただきますということで今回ご紹介させていただくゲーム、はい、マインスイーパーというスマートフォン向けのパズルゲームです。はい、このゲームには結構歴史がありまして、はい、元は一人用のコンピューターゲームなんですね。はい、で発明されたのは1980年代と言われています。ゲームのルールは至って単純で地雷原から地雷を取り除くこと、はい、マイン地雷を、スイーパー取り除くもうそのままですね。そうですねゲーム画面は小さな正方形のマスがたくさん敷き詰められた長方形のフィールドから構成されておりましてそれぞれのマスは開けることができますが地雷の置かれているマスを開けてしまうとゲームオーバーになってしまいます。はい、で地雷の置かれていないマスを開けた際、縦横斜めに隣接した3から8マスのいずれかに地雷がある場合は、その個数が表示され隣接しているマスに地雷が置かれてないときはその地雷が隣接したマスがあるところまで自動的に、開示されます。はい、また、プレイヤーは、地雷が置かれていると思われるマスに旗、まあ、目印をこう立てることができて、間違えてそのマスを開けないようにすることができます。はい、そうして地雷の置かれていないマスを全て開ければゲームクリアとなります。はい、まあ、最初はマイクロソフト Windows 用にマインスイーパーというゲームがあります、はい、できましてでそれが、オベロンゲームズが開発し、はい、1990年にマイクロソフトゲームスタジオにより発売され長い間さまざまな場所や形式で人々を楽しめ今日ではスマートフォン向けのパズルゲームとしてもこのマインスイーパーが配信されスマホならではの対戦機能なども増え、昔懐かしいゲームシステムを残しつつさまざまな世代の方々が楽しめるゲームになったんです。はい、子供のもう小学校の頃ですかね、はい、Windows 搭載の PC を持っていた僕は帰宅後その PC の中に
付属されていたマインスイーパーが楽しくて仕方がなくて、はい、今でもスマートフォンにインストールしたこのマインスイーパーで遊んでいます。もう 大迫力のテレビゲームや多種多様のスマホアプリにちょっと飽きが来てしまったリスナーの方がいらっしゃいましたら、ぜひともこのマインスイーパーがおすすめです。はい、安田さんはこのゲーム知っておりますか？あ、知ってます知ってます。あ、知ってます。僕あのパソコンの方。そうですね。ああ、パソコンね。やってましたね。ああ、やられてました。父親が本当に好きで暇さえあれば。ああ、そうなんですよ。ちょこっとした暇でこう遊べるっていうこのちょっとした脳トレもあるので、はい、すごいいい刺激になるんですね。そうなんですよね。あれすごいですよね。考えた人すごいなって思います。はい、そうなんですよ。単純ながらもすごいこう、はい、何回でも楽しめる。あれ没頭できますよね。ああ、はい、できます。はい、すごいですよ、ね、本当にぜひとも皆様やってみてはいかがでしょうか。はい、以上思いっきりゲーマーのコーナーでした。皆さん、もうエンディングの時間になってまいりました。今回の放送、皆さんいかがだったでしょうか。これからも皆さんの応援とともにどんどんお便りお願いいたします。ファックス番号 047-0303-3974、 047-303-3974、 メールアドレスは fmu@fmu.co.jp、 fmu@fmu.co.jp、 はじめの2分までお待ちしております。はい、ということで今回の放送ですが、はい、あ、はい、僕印象に残ったのがバケツもんじゃ、はい、あ、本当に全部食べられたんですか。いや、あの本当にあの満腹になりました。それ一つ頼んだんですよ。お好み焼きとかもすごい食べたかったんですけど、もうバケツもんじゃ、あの一応その雑誌で僕見たことあったんで、さすがにこれともんじゃはあのお好み焼きがきついだろうなと思ってちゃんとまあ前回のパフェとドリアのようなことが起こらないように、そうですね、こうね、ちゃんとバケツもんじゃだけって決めていって、う、ね、もう本当にもんじゃだけでお腹いっぱいになりました。でも1時間黙々と一人で食べたってことですよね。まあ黙々とでも本当にあのなんていうんですか、そんなに飽きのこない味でして。なるほど。やっぱりその粉物独特のやっぱりその鉄板をこうつくじって食べるっていう楽しみがあったんで、やっぱり全然そんな1時間かかったっていう感じがしなかったんですよね。本当に気づいたらもう1時間経ってて足食べ終わっちゃったみたいなそんな感じだったんですよね。すごい本当。ぜひとも皆さんこうあの3、4人前あるんで、あの一つだけでですよね。本当にそれを囲んで皆さん楽しんで食べていただくっていうのをぜひともしていただければ、ね、いいですね。ワイワイみんなでもんじゃを食べるっていうの、はい、いいですよね。ぜひとも次回行った時はね、いろんな人と囲んで食べたいなって思ってますもうじゃあぜひそこしてください、はい、お好み焼きも食べたいんでね、ちゃんとみんなで行きたいと思います。あ、そうですね、はい、それでは初めの2分、次回も同じ時間にお耳にかかりたいと思います。はい、この番組のパーソナリティは小林誠也と安田雅史でした。皆さん最後までお聞きいただき本当にありがとうございました。